皆さんこんばんは、ガリチャンネルです。さあ昨日のね、F4 に引き続き今日は F3 ステップアップということで、スパフランコルシャン F3 ですね、もう伝統の一戦といいますか、まあ非常にね人気の高い組み合わせなっておりますね。とはいえですね、ガイル選手にとってはこの因縁の、F3 スパといっても、ね、過言ではない。確か昨シーズンはね完走できなかった、出場すれば必ず鉄くずみたいなね。で今シーズンもですねすでに2レースを消化していて、2戦連続鉄くず中です。で今回が3戦目なんですけど、これね、もうね今日こそは無傷で完走したい、ね、予選が10番手からですね。でこちらの、使ってるセットアップはフィックスセットアップですね。アイレーシング標準のセットなんですけど、出場しているレースは、オープンセットにね標準セットで殴り込みをかけるということで行ってみましょう。さあスタート。さあここはインキープ、追突しないように、よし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 、まず1コーナー、おお1台、さあまず1コーナーをね無傷でクリアしました。もうね1戦目はね1コーナーをねクリアしたら手つくずっていうですね、非常に、おおここが詰まってしまった。そうなんですよね、まずは1コーナークリア。さあそしてやっぱりねアイレーシング標準セットねダウンフォース相当効いてるんですよね。なのでストレートスピード伸びないですね。予想はできていたけど辛い。そして1台脱落していった。さあ前の方で争っている。おーおーおー、さあ後ろから迫ってきた。おおちょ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 、いやーこれはね、まあ、追突というか前がふらつきましたかね。まあ、これはレーシングアクシデント。やっぱね序盤なかなかタイヤグリップもね上がっていかない中、さあ車壊れてないですかね。さあ前を行くのは、おーとととと、さあ前がステルボビックスさんと後ろがベンさんですね。この上の名前で発音してしまうと、あのうちにあるですね、Amazon エコーのデバイスが反応してしまうので、できるだけ控えていきたいと思います。さあ後ろから来ている。さあサイドバイサイド、ここはねちょっと粘ってみましょう。さあインガキープ、粘った。さあこれでねインガを突っ込まれるとちょっと辛いので、ちょいイン寄りにね進入しましょう。さあ後ろのベンさんとは多少少し差がつきましたね。
さあ前を行くステルボビックス君を追いかけたい。このね F3 スパーは走っていて非常にね、あの新次チャンネルでも言ってましたけど、すごくねタイヤ滑るんですよね。このダウンフォース結構強めにつけているこのアイレーシング標準セットでもね結構滑りますね。さあレースは3周目、合計12周ですね。で争われます。さあ前を行くステルボビックス君がなんか結構スリップを嫌ってる動きをしてますね。さあそして後ろからベンさんが来た。このねセットアップもうねウイングの角度が全然違いますね。これは辛い。まあ多少はねストレートスピード下がるかなとは思ってたんですけど、ここまで下がるとは。さあなんとしてもねここスリップから外されるともう万事休すなので、とにかくねストレート区間はスリップでついていくが絶対条件になりますね。いやしかし早い。さあそして相変わらずこのロータスグリーンのステルボビクス君がスリップを嫌う動き。よし、スリップから離れてはいないはず。大丈夫。よし、追いついてきましたね。よしよし。おー、滑る。よし、よしぞ。さあポジションは今8番手でなくて9番手ですね。1コーナーがねやっぱね1コーナーラソース結構ね滑る感じするんですよね。さあそして相変わらずステルボビクス君がスリップ嫌ってますね。なんかねこの動きがねめめしい感じがしてかっこ悪いですね。あそしてディフェンシブなラインを取ってる。そしてまたこのもうかなり接近してますからね、この状態でね右に左にライン変えるのはねこれはちょっとスポーツマンシップコードに反するというか危ないですよね。なのでね、まあ、あの勝手な想像ですけど彼の完走率って高くないんじゃないかなと。こういうね動きばっかりしてるとね巻き込んだり巻き込まれたりっていう事故がね多いんじゃないかなと思いますね。またラインを変えている。個人的にはねこういったドライバーはねもう一番あのガイル選手嫌いなタイプですね。やっぱりね、サーキット上でね危険な動きをするドライバーっていうのは、ね、まあ、あの単独事故でね自滅していってくれるのはいいんですけど、このね、誰かを巻き込んだりとかはそういうのはねやっぱりね良くない。でこの前を行く、ベンさんには悪いんですけどね、絶対ねこれベンさんとなんか巻き込まれて
うん、2台消滅していく未来が見えるんですけど、どうでしょう。あ、試験員でオーバーテイク。さあそして、あ、1コーナーで仕掛けるのか、これは愚かな。あ、1コーナー仕掛けちゃいましたね。あ、いや、これはね、お互いのスピード落ちますし、ね、後ろの聖也さん、これ日本人ですね。そう、後ろのドライバーにもね、追いつかれるし、前には離されるしでね、いいことないんですよね。やっぱこのね、オールージュ駆け上がって、ここのメインストレートでオーバーテイク、これがね、理想的なんですけど、そこまではね、おとなしくしておいた方がね、いいんですけど、さあどうだ。さあアウトがちょっとね、ガイル選手を混じってみましょう。さあサイドバイサイド、さあキープレーンキープ、レーンキープ。あー、後ろはベンさんが遅れた、うん、2台絡みませんでしたね。全然未来が見えてない。さあ前を行く、再びこのステルボビックス君をガイル選手が追いかける展開になりましたね。さあまたスリップ外し。まあ、でもね、カイル選手ダウンホース結構強いので、こっから先ですね、こっからターン15のポールフレールあたりまでは多分ね、カイル選手の早いはずなんですよね。よし、スリップ追いついた。さあスリップ外してますね。しかし君の手の内はもう見透かされている。いやー、これはね、あんまりあのガイル選手こう無駄なバトルはしない主義なんですけど、あのね、こいつだけはね、ちょっとギャフンと言わせたいですね。おお、危ない、滑る。うん、またスリップ外してますね。さあそして左、読んでいる、君は読まれている。おお、立ち上がり失敗している。あー、これはちょっと近すぎですね。少し間を空けて、さあどうだ。あ、インキープね、はい。さあアウトから行ってみたいんですけど、ちょっとねこれオーバーテイクするには足りないとなと思って、もう一回アクセル離しました。でもこれタイミング合わずですね。さあサイドバイサイドで、あっとタイミング合わないながらも、ちょっとね、動きがね結構危険なのであがいてみたんですけど、引きましたね。ステルボビクス君が引いて、おお、ガイル選手は前に出た。さあここから後半セクションですね。ここで差を広げていきたいんですけども、どうですかね。うん、ギャップ少し稼いで 0.7 秒差まで後続離しました。ただね、こっからねストレートの伸びですよね。結構ね 0.2、3 秒縮められてくるんじゃないでしょうか。さあ来ている。おー、 0.5 秒差。さあしかし試験員で、試験員で 0.3 秒差をつけて今1秒差ですね。これはいい。さあただね、こっからがねもうストレートスピード勝負なんですよね。ここから先はガエル選手圧倒的に不利。
さ1秒あったギャップが今 0.9 秒になってますね。そして 0.8、0.7、 これはね後ろの聖夜さんに今ねスリップを与えようとちょっと動いてみました。あ、そしてステレボビクス君の聖夜さんがオーバーテイクしましたね。ステルボビクス君がだいぶ遅れてますね。ただね、あの動きにもかかわらずアイレーティング3000近くあって、かつセーフティーレーティング A の 3.8 っていうですね、あれで SR セーフティーレーティング A の 3.8 っていうのがね、にわかには信じがたいところなんですけど、そういうことらしいですね。さあ後ろの聖夜さんがどれぐらい今度は近づいてくるかですね。まずねこのステルボビクス君をスリップからちぎっていただきたいですね。ここはね、後続の動きに期待しましょう。おー滑る滑る、おー滑る。さあ7周目レースは後半戦。さあ前方のトニーさんがもう 7.5 秒先、はるか彼方に行ってますね。さあ後ろ聖夜さんが 1.0 秒からどれぐらい縮めてくるかですね。さあそしてステルボビクス君がもう 2.6 秒後方、これはねスリップ圏外までちぎれてますね。このタイヤがね非常に滑る感覚はおそらくね路面温度なんでしょうね。この真夏のスパ、ね、多分、秋口とかが、ね、冬場はタイヤの熱だれが起きにくいんだと思うんですけど、やっぱりねもう熱でもう最初から垂れてるっていう風に考えるのがやっぱりね正しいんだと思いますね。おっとっと、さあまたここからですねストレートスピード勝負。後続の聖夜さんが1秒差、いやこれねでももうスリップで追いつかれてくる、ね、距離感ですね。さあここは引き離していかなければ、滑った、おおの引っかかった、後ろ来てない、よしよし。さあ復帰、おお復帰、右フロントタイヤが壊れてる、あこれはダメなパターン、あオレンジポール、あこれダメですね、まっすぐ走んないですね、あこれはトーイングしてもらいましょう。はいというわけでですね、もうね、修理、トーイングと修理で、このレースはもうね、残り走ることなく終えてしまいました。というわけで、11番手スタート、12番手、フィニッシュですね。途中までね、まあ、良い、ところを見せられていたような気もするんですけども、いやもう今のはね、完全に単独ミス。でしたね。いやなかなかこの完走するのが難しい
ね、F3 スパもうね、もうおなんつうかあれですね、おあ後ろでもそう、ね、第1戦はああいう風にね、あのイン巻きスピンに巻き込まれてガイル選手ね散っていったんですよね。いやこの鬼門となっているスパ、あこれはですね、もう一度出場して明日こそはリベンジマッチという形で、次回4戦目ですね、次こそは完走したいですね。はい、というわけでよろしければチャンネル登録や高評価、低評価ボタンを押していただけると嬉しいです。本日もご視聴ありがとうございました。ガイルチャンネルでした。